では材料の説明です。今日はスパゲティ 100g に対しての分量です。しっかり測っていただきたいのがこちら2つですね。オリーブオイルが 30cc、 あとは塩が 24g。 スパゲティを茹でるお湯の塩分濃度で理想とされているのが 1.4% から 1.5% と言われています。これしっかり測って、塩分濃度ちゃんと味見をしながら確かめた方がいいかと思います。で、あとは刻んだパセリが用意してあるんですが、おいおい普通の家に刻んだパセリなんてないよっていう、もうごもっともなツッコミは今日はスルーさせてください。で、あとはこれお好みの分量でいいんですが、まずニンニク、今薄皮ついてます。これはですね、ニンニクをがっつり効かせたいっていう方は多めにしてもいいですし、一かけでもいいですし、お好みで。あとはこちら唐辛子、頭を落として種を抜いた状態にしてあります。種が辛いので、辛いのが好きな方は種まで入れちゃってもいいと思うんですけど、はい、これも調節してください。じゃあニンニクを潰しましょう。包丁の横でニンニクをグッと押すと、バキバキって言ったの分かるかな。はい、潰します。そうするとこれ分かりますか、はい、皮が剥きやすいんですよね、潰した後。よいしょと、剥きやすい、よいしょ、でこれこのまま潰したまま使う方もいれば、あとはスライスしたりみじん切りにして使う方もそれぞれいらっしゃると思うんですけど、今日はこのまま丸のまま使っていきたいと思います。で、唐辛子もこのまま入れたり、あとはキッチンバサミかなんかでこう輪切りにして使ってもいいんですけど、それもお好みで大丈夫です。お湯が沸きました。これ2リットルのお湯が沸いてます。で、先ほど言いましたが 1.4% ですので、2リットルに対して 28g の塩を入れていきます。で、ここで大事なんですけど、味見してくださいね。どのぐらいの塩分濃度でっていうのを感覚でつかむのも大事だと思いますので、味見をしてください。しょっぱい、このまま飲むにはしょっぱいですね、うん、今日は先にペペロンチーノのソースを作っていきたいと思いますので、パスタの鍋は一回火を止めて蓋をしておいておきます。フライパンはまだ冷たい状態です。ここに先ほどのニンニクを入れて、オリーブオイル 30cc を入れてください。 30cc って結構あるんですよ。で、これを弱火で温めていきます。これこんがりきつね色っていうよりは本当に弱火で、やわやわとオイルで煮るようなイメージですね。この後これフォークである程度潰していきたいと思いますので、あんまり強く火にかけてしまうと、なんていうんですかね、周りがパリパリっとカリカリっとしてしまって潰せないんですよ。で、しばらくかかりますので、このままお待ちください。ありますかね、ある程度こうふつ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 してきた弱火の状態です。フォークで少しこう返しながら、いや、すげえいい匂いしてきた。
そしたらこれをフォークで潰していきましょう。強火で揚げてこうこんがりやってしまうとこうやってニンニクが潰れないんですね。なのでこれですかね、はい、そしたらこの状態でここに先ほどの唐辛子を入れていきます。でこの段階でパセリですね。パセリ入れるとバーって香りが広がると思います。ではこんな感じですね。そしたら火をちょっと強めて、まあ、茹で汁といってもまだお湯、塩水ですね。ここで、オリーブオイル 30cc に対して倍量の60cc を入れてください。ここでしっかりフライパンを作って乳化させるってこういった言うんですけど、こういう状態ですね。パスタと、パスタじゃない、オイルと茹で汁が混ざって、こう、なんていうんですかね、ドレッシング状になる状態っていうんですかね。この状態で、一回火を止めます。これ後でスパゲティを入れた時にもう一回ちゃんとしっかりと乳化させていきますので、完全に乳化しないでも大丈夫です。このぐらいの状態で、まあ、少しシャバシャバしたような状態で大丈夫です。スパゲティを茹でていきます。今日は 100g ですね。しっかり測って、表記の時間よりも1分短いぐらいの時間で茹でてください。あと1分ぐらいでスパゲティ茹で上がりますので、もう一度フライパンに火を入れておきます。パスタ茹で上がりました。そしたらフライパンと、鍋両方とも火を止めてください。で、はい、で茹で上がったパスタをフライパンに移して、ここからですね、この乳化という作業になっています。これですね、火を止めて行ってください。これしっかりくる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 、とにかくもうね、よく混ぜるということですね。これで、じゃあ盛り付けていきます。これはパスタなので、真ん中に
ねじるように置いてください。そんなにすごくこだわらなくていいと思うんですけど、まず麺だけを真ん中に盛り付けて、残ったソース全部もったいないので、しっかりヘラで、わかりますかね、このとろっとした感じ、このとろみが乳化ですね。よいしょっと、こっちか。ソースも全部のっけてあげます。よいしょっと、入って、よいしょ。で最後に少し残ったパセリをこう散らしてあげて、どうですかね。はい、完成です。じゃあ今日はちょっと行儀が悪いんですが、このままいただきたいと思います。見えるかな、よいしょと、これですね、見えずりーな。よいしょ、よし、いただきます。うまっうまい、うん、うまっ。どうしよう、これなんてうまく、もう食レポがね、あんまり得意じゃないんですよね。うん、うまい。で、あれですね、食べたくなる、うん、はい、いかがだったでしょうか。今日は、一番シンプルなペペロンチーノの作り方動画をお送りしました。で、これ本当にシンプルで、調味料いわゆる塩だけじゃないですか。パスタの味とオリーブオイルの味と塩の味と、まああとは唐辛子の味か、これがこううまく調和して、こういった、味わいになるっていうのがペペロンチーノのすごくシンプルで美味しいところなんですけど、結構ですね、今の生活の中でいわゆる出汁の味、まあコンソメだったりそういった味に体が慣れてしまっているので、家で作ったペペロンチーノに例えばコンソメとかを足さないと、こう何ですかね、満足できないというか物足りないなって感じられる方結構いらっしゃると思うんですよ。これそれが悪いっていうことではなくて、そういう何て言うんですかね、もともとシンプルで美味しいもののはずなのにそれを物足りなく感じてしまうのってなんかすごくもったいないなと思っていて、で、うん、できればですね、美味しく作ったペペロンチーノの味をしっかり感じていただいて、もしそれで物足りなければそこに具材として、まあ、キノコを足すとか、あとはまあベーコンを足すとか、あとは旬の食材野菜を足してって、その食材の旨味をこううまく使いながら、美味しいペペロンチーノっていうのを自分で研究していっていただけたらいいななんて思います。はい、以上現場からお伝えしました。もし今日のペペロンチーノ動画面白いなと思ったら、いいねボタンとか、あとはフォローを、チャンネル登録かをよろしくお願いいたします。じゃあまたお送りします。